よいしょ。はい、どうも、そのさんチャンネル、そのさんです。ということで、今回はですね、かねてより言っておりました、ここ。はい、1128T のスプロケットから 1132T のスプロケットへ交換するという作業をやっていこうかなと思います。実際に変えるのは、このスプロケットとリアディレイラー、チェーン、シフトワイヤーの4つを、交換していくという作業になります。で、1回の動画で付け替え全部やるととんでもない長さになりそうだなと思ったので、今回の動画ではこの4つを全部取り外すという、動画だけにしようかなと。で、次に取り付けをして最後に調整っていうふうに3つぐらいに動画を分けようかなというふうには、思っております。なおかつですね、こういうふうにやるんですよっていうようなノウハウっていうよりは、一個人私園さんがお店に頼むのではなくて自分で、付け替え作業をするっていう本当にねただの作業動画になると思います。もう決してプロではないので、なので温かい目でね一緒にお付き合いいただければなと思います。じゃあやっていきましょう。じゃあまずは、せっかくもうホイールが外れている状態なので、スプロケットの取り外しから、やっていこうかなと思います。で、スプロケットの取り外しに必要な工具なんですけど、こういう専用のリムーバーってやつですよね。こうチェーンがなんかくっついている工具と、ここにはめるための工具が必要なんですよ。これ人それぞれ多分持ってるものが違うとは思うので、私のやつで適当にやっていってるんですけど、で、このチェーンじゃないや、スプロケットを外す方向がこっちに回る方向に緩めたいから、よいしょ。私ね、このシマノさんの純正の工具とトネっていう、車の整備関係に強いメーカーかなのものと、あと普通にラチェットですね。これをこう組み合わせて三位一体で使っているんですけれども、これをここにはめたにしたところでこっちに外したいんですけど永遠に回っちゃうんですよね。なのでこの専用の工具をつけるんですけど、こう引っ掛けていくと、スプロケットに。で、後ろの方に引っ掛けるのか前に引っ掛けるのかどっちがいいのかっていうのがあるじゃないですか。で、後ろの方が確かにこうやって引っ掛けやすいんですよ。歯車も大きいし。ただ後ろに引っ掛けた場合ってここに圧かかるじゃないですか。で、次はこっちに圧かかるじゃないですか、くるって。で、この圧かかるのにこんだけ隙間があるとなんか歪むんじゃないかなと、力のかかり方がねって思うので、私はどちらかというと結構近いところでやりたいんですよ。でも力かけやすいプラス引っ掛けやすいところだから、だいたいこの辺でいいんじゃないかなって思って斜めにかからないようにだけ気をつけて、ここかな、OK だな。で、こう片方をこっちに引っ掛けたら、こっちはこういう感じですよね。 V の字、コマネジみたいな若い人はもうわからないかもしれないですけど、でこうなったらあとはなんて言うんでしょう、こういう風に力をかけるんですよね。なので肩甲骨上げて下げると。でここまでもう緩んじゃったらもう工具なんで全部ペペイってこれだけね外して、あとは手でこう回したら緩んでいくので、緩み切ったらこれはね使いますのでね、これは取っておいて、でごめんよ、であとはスプロケットをガボッと外してしまえば、これ取り外し完了ですね。 OK、 取り外せました。じゃあ次行きましょう。次はですね、チェーンを外していこうかなと思います。私使っているのがデュラエースのチェーンなんですけれども、クイックリンクっていうので簡単にね接続しているだけになりますので、クイックの部分はここで合ってるな。クイックの部分見つけていただいて、ここですね、ここにクイックのリンクがあるんですけれども、それをこういう専用のねクイックリンクを外す工具を使って、このクイックのところにこう挟み込んで、であとはこれをグッとペンチを握るイメージで
握り込むと、はい、ここのコマがカポッてこっちに移動して外れるという感じですね。で、外れちゃったらもうあとはね、あとはもうこれをこうやってあとは外れるだけなので、で外れたらよし、チェーンブラウン、こうやってクイックがもう外れてるだけなので、ちょっとフォーカスがあれですけど、これはもうね、再利用しないぐらいの勢いでいようかな。でも2、3回は使えるんですよね、クイックもね。で、あとはもうチェーンが外れてる状態なので、適当にくるくるって回したら、もう、バーン、これで、はい、取り外し完了ですね。はい、では次にリアディレイラー外していきたいんですけど、リアディレイラーが、ここに5ミリのですね、この六角で、リレーラーハンガーと接続しているのと、ここがワイヤーで繋がってるんですよね。なので、どっちから取ろうかな。ワイヤーから取りましょうか。ワイヤーから取ろう。ここにワイヤーがね、挟まってるんですよね。ちょっとボケちゃってて申し訳ないんですけど。なので、ここのワイヤーを外すために、ここのボルトを緩めたいんですよね。なので、このピンを、よいしょ。一回挟んで、取れた。よいしょ。カツンって言ったね。で、ある程度緩んだらもう多分ワイヤー抜けるので、抜くと、ここでね、入ってたワイヤー、ここでスポンって抜けるので、抜いておいておきましょう。で、あとはここのボルトのところが、リレーラーハンガーと繋がってるだけなので、これをね、緩めるんですけど、硬いかな？いけるわ。そうでもなかった。で、ここを緩めちゃえば、はい。これで、リアディレイラーが取れました。で、本来だったらこのタイミングでこれ、ハンガーですね。リアディレイラーをつけているハンガーがあるんですけど、これが、こう歪んじゃってないかとか、っていうのをチェックした方がいいんですよ。これが歪んじゃってると、後の調整とか取り付けにまためんどくさいことが起こるので、ここのボルトを、これね、確かにトルクスだったかな？多分トルクスなんですよね。星型のね。星型というか。で、これを外して、このハンガーっていうのも外して曲がってるかどうかのチェックをした方がいいんですよ。ただ、私1年前経ってるかな？ 1 年経ってるか経ってないかぐらいの時にチェックして、ハンガーが曲がってなかったので、今回私は、このハンガーは曲がってないこととします。なので取り外してチェックはしません。取り外してチェックする方が無難っていうふうに、思っておいていただければなと思います。じゃあ次行きましょう。さあ、じゃあ最後にシフトワイヤーですね、の取り外しなんですけど、ここのアウターはどうしようかな。再利用ができそうなんだけど、新しくしてもいいしな。これは一旦、後々考えよう。再利用するかどうかは。これは普通にね、抜けるので、こうやって抜いてしまえば問題ないですね。置いとこう。オルトレックス R3 の場合、他のちょっとバイクわかんないんですけど、ここですね、ここのキャップの穴がすんげえちっちゃいんですよ。汚ねえな、これ。洗わなきゃな。なんで、このキャップをちょっと一回外すんですね。2.5 の六角入れて、これ外さないとね、さすがにラインがね、通らないんですよね。ちょっとカメラ回しながらだと、うまく作業できなかったんですけど、こういう状態にしたいんですよね。ここのカバーを外してる状態、ここからもラインを取ってても、直接この穴からラインが出てますよっていう状態まで全部抜いておきたいんですよ。次、このSTI の方から抜いていくんですけれども、この STI のブラケットをですね、よいしょ、こうやってめくっていくと、ここにね、ワイヤーの、先っぽがあるんですよね、この部分。ぼやけたりして申し訳ないんですけど、この部分ですね、ここに入ってるんですよね。なので、そこにワイヤーをぐっと押し込んでいくと、これ出てくるんですよね。ワイヤーを押すと。で、ちなみにこれ、よいしょ。切り替えのその段階のやつが、一番ちっちゃいギアに入ってるから出てくるんですよ。これが、
こうやって切り替えが回っていくと、これがね、くるんくるんって回っていってしまって出てこなくなっちゃうんですよね。なので一番ちっちゃい状態に、ラケットが可動を邪魔してるわ。一番ちっちゃい状態にしておけば、トップギアの方に入れておけば、こうやって出てくるっていう感じです。で、これはあとはピューって引き抜いていけば、後ろもついてきて一気に抜けるんですけど、ここで、ちょっと問題があるんですよ。何が問題かっていうと、このダウンチューブの中に今、リアディレイラーのシフトケーブルが入っていて、フロントディレイラーのシュートケーブルも入っていて、後ろのブレーキですね、ディスクブレーキのこのキャリパーにつながっているその油が入ってる、ラインっていうのも入ってる。この中に3本入ってる状態なんですよね。で、今は、この3本のラインが干渉せずに通ってくれてるんですけど、1回ワイヤー全部ぶち抜いて、新しくワイヤーを入れるときに、こう、干渉せずにラインが通っていってくれればいいんですけど、それが、例えば、こうとかっていう風な変な入り方をしてしまうと、そのケーブル同士が擦れ合って、シュートチェンジがなんかもたつく重いとか、もしくは、このライン同士がぶつかることによって切れちゃう、破断するっていうことにつながってしまうかもしれないんですよね。なので、今通っているラインのこのケーブルの道を、もう一回そのまま通ってきてほしいんですよ。それをするために、ちょっととあるものをぶち込みます。それが、これですね。はい。半透明のなんか管みたいな感じになってるんですよ。見えるかな？見えないかな？ストローみたいになってるんですよね。ワイヤーを通す前にこれを同じところに通すんですよ。で、ここの穴にラインを通すことによって、今通っている道をもう一回そのまま通ってもらうという作業を、ちょっと途中に挟もうかなと思います。今こう出てきた、この太鼓って言われるね、はい、先端に丸いぽっつりがついてるんですが、ここの部分で一回切りますね。これ、ラインを切る専用のニパコっていうやつです。これで、この辺でね、一回切っちゃうんですよね。こうやって。綺麗に切れた。で、これを、こっからは一旦必要ないので、必要分だけラインを抜いちゃうんですけど、こうやって、こうやって。このアウターケーブルが出てきて。で、本来だったらもうここからピューって抜いちゃったり、こっちにピューってもうどっちかに抜いちゃっておしまいなんですが、この時点で、さっきのライン管っていうやつを、よいしょ。見えるかな？このライン管っていうやつを入れていくんですね。こっから。ちょっとね、見えにくかったら本当申し訳ないです。こうやって入れていきます。ラインをこの管の中に入れていくんですね。で、この管を向こうにぶち込んでいくんですよ。わかります？この中に、ちょっとわかりにくかったら申し訳ないですけどね。この中に入れていくんですね。こういう感じで。はい、こうケツの方からも出てきている状態になります。ちょっとブレてて、ブレというかフォーカスが合ってなくて申し訳ないんですけど。これで今、よいしょ。ライン、シフトワイヤーっていうのが、このライン管を通って、こっちからと、こっちからどっちも出ている。ストローの中をね、ラインが通っているっていう状態になります。こうすると、中で絡み合わってない今までのルートをもう一回そのままね、通ってくることができるってことになりますので、で、何かしてるときにこれがシュルーンってね、ラインが抜けちゃう。ラインが抜いていいんだ。ラインはもう抜いていいので、はい。これでもう、シュートワイヤーは抜けてるような状態ですね。これはもういらない。使い捨てですね。で、ペロンと出ているこのライン管なんですけど、何かの拍子でスポッて中に入っちゃったらもう台無しになるので、これがまだ出ているうちの間に、こういう養生テープなんかで適当に留めときます。よいしょ、下の方も。養生テープとかだとね、粘着力も弱いので、フレームに特にダメージにならなくていいですよね。これでワイヤーの取り外しも OK かな。これが一番手こずりましたね。うん。はい、ということで取り外しですね。スプロケットとリアディレイラーとチェーンとシフトワイヤーは、よいしょ、こんな感じで全部取り外しをすることが
できました。あ、落ちそう。まあ、スプロケットの取り外しはすごい簡単だし、リアディレイダーも簡単ですよね。で、チェーンも切っちゃうだけだし簡単なんで、ワイヤーがね、本当に、自転車それぞれの内装の仕方とか、いろんな工夫があったりするので、ワイヤーが結構大変だなと思うんですけれども、まあ、オルトレ XR4 とか、ハイエンドモデル、フラッグシップモデルみたいな完全内装型だったら全然多分まだね、難しいところもいっぱいあるんでしょうし、まあ、オルトラ XR3 みたいに、多少、外にワイヤーが出てくれてるやつだったら、まあ、自分でも何とかできるかなとは、思いましたね。ただまあ、一つ思ったのは、喋りながら作業をすると、ちょっと何かを忘れる。毎回何かを忘れるなって感じがします。じゃあ、今回はこのぐらいにして、次は、つける。4つをね、つけていくという作業をしようかなと思います。では今回はこのぐらいで、それではまたお会いしましょう。バイバイ。